矢口春子です。よし、頑張れ。17日かな。長いようで短いようで、初めて選挙に出ると決めてから本当に何もかもが初めての経験で、心が折れてしまいそうになったこともあって、それでもその時にも広島県内をずっと回っていると、頑張ってって皆さんの力強いグータッチと、私の知らないところでたくさんの人が応援してくれてる、そのことを、その声を届けてもらったとき、またそこから頑張ろうって、自分は何のためにここにいるんだろう、自問自答したこともありました。皆さんの何とかしてほしいよ、頑張ってほしいんだって、そういう声をたくさん受けたときに、やっぱり私が小さい声を聞いていかなきゃいけない、私じゃなきゃ届けられない思いがあると、ここまで全力で走ってきました。よしよし、ここに今立ててるのも皆さんの応援のおかげです。本当にありがとうございました。心から感謝申し上げます。明日投票日ですが、皆さん投票に行かないと今のまま何も変わりません。どうか投票に行って、この広島から政治を変えていきましょう。